大家好。こんにちは。私は北海道ヘセト611霊領堂の牧師の我係牧師シーモの、弟子の岩山英二です。我係北海道札幌611英智牧師啦，同埋咧我哋係牧師師母嘅門徒。大家好，我是雅斯哥。今天我們非常非常開心。大家好，我哋今日可以回家，非常非常開心。1年半ぶりに私たちのふるさとに帰ってきました。我哋咧係經過咗1年半啦，終於翻嚟自己屋企。そして今回はこの夫婦キャンプに參加できて本当に感謝でした。今次咧我哋可以參加呢個夫妻營咧，非常之感恩。今回のキャンプは私たちにとって10年間の夫婦関係の回復の集大成のようなものでした。今次呢個夫妻營咧，對我哋嚟講咧，係我哋夫妻念裏面10年裏面嘅夫妻關係嗰個掙扎困難咧，一次咧好大嘅好高嘅高潮嚟㗎。今回のキャンプは本当に最高のキャンプでした。今次呢個夫妻營咧，真係最climax 最好嘅夫妻營。初めから最後まで聖霊様の豊かな流れがあふれていました。由一開始咧，聖靈嘅流咧就好豐盛地喺我哋當中。私たちは長州島のエデンの園で本物のエデンの園にあったような神の臨在の中で自分の恥を隠すことなく不安や悩み葛藤をみんなで分かち合うことができました。我哋喺伊甸園喺長洲嘅伊甸園咧，就好彷彿咧好似喺真嘅伊甸園裏面，我哋咧係好似亞當夏娃咁樣係不羞恥嘅，將我哋嘅掙扎、我哋嘅困難咧，可以彼此去分享出嚟。10年前に私たちが初めて611とつながって夫婦キャンプに初めて參加した時、私たちの夫婦關係は本当に表面的でした。喺10年前咧，我哋咧第一次咧同611咧係連結上咧，當時咧我哋嘅夫妻關係咧係好多困難嘅。ジョシュア先生夫妻の豊かな夫婦関係からこの命が流れている611に6ヶ月間浸ってたくさんのことを學んで良いものを受け取って札幌に帰りました。我哋咧喺611香港咧浸泡咗6個月啦，係啦，咁亦都學咗咧張牧師師母咧好多關於夫妻嘅關係，我哋之後咧先返到札幌。しかし北海道に戻ると全てが想像以上に大変でした。但係咧返到札幌之後咧，發覺咧好多嘢咧比想像中更加艱難。今まで隠れていたいろんな問題が噴出しました。以前咧好多埋藏嘅嘢咧就噴晒出嚟啦。教會の4分の1のメンバーが私たちから去っていきました。教會裏面呢1/4嘅人咧離開咗我哋教會。最初はスタッフ3人がいましたけれども、やがて私と夫2人だけになってしまいました。最初咧我哋有3個同工，但係咧最後咧結果咧剩翻我哋2夫婦。2人の牧會はいろんな問題を、もう喧嘩しながらやっていくような狀況でした。我哋喺牧會裏面係不斷嘅邊嗌交邊咁樣去成長嘅。何度もぶつかり、お互いに責め合い、何度も諦めそうになりました。我哋不斷好多次咧，我哋一齊咧去衝突啦，我哋咧係撞埋一齊啦，我哋好多係彼此咧去指責。今回の夫婦キャンプでジョシュア先生が第一ペテロ3章から聖書的なこの妻の従順について教えてくれました。今次咧喺夫妻營裏面咧，張牧師咧喺彼得前書咧講夫妻關係，去同我哋去教導我哋真理。サラはこの多くの妻の、良いモデルでした。牧師咧係一個好好嘅夫妻關係嘅模範嚟嘅。彼女はアブラムについてきましたけれども、Sorry 啊，撒拉咧係一個好好嘅模範嚟嘅。佢咧撒拉咧係跟隨住亞伯拉罕。彼女の従順は選択できるものでした。撒拉嘅跟隨咧，佢係有得選擇嘅。アブラムが理性によってエジプトに行った時も、亞伯拉罕咧係根據自己嘅理性咧就去咗埃及。また自分のことをこの2度も妹と偽った時も、雖然咧亞伯拉罕咧曾經2次咧就係講大話啦，話佢嘅妻子係佢妹妹。サラは恐れて黙ってついてきました。撒拉咧雖然係好驚，但係佢係都係勇敢地跟隨嘅。そしてさらにアブラムを主と呼んでついていったんです。咁撒拉咧係甚至咧稱呼咧亞伯拉罕為主去跟隨嘅。私はそのことを聞いた時、當我聽見呢個分享嘅時候，そのサラこそ私の妻であり子供たちだと思いました。我就聯想到咧撒拉咧就好似我嘅妻子同埋我嘅孩子一樣。私はたくさんのこの過ちを犯しました。我其實咧做咗好多錯事。私の言動で妻も子供たちも傷つきました。我嘅言行咧，其實咧對我妻子對我孩子咧造成好多嘅傷害。何年か前、
シーモからナマコの話を聞いたことを突然思い出しました。我記起呢幾年前呢，師母呢曾經分享過關於海參嘅故事。ナマコを放っておくと硬くなり、海參你放佢一陣嘅時候呢，佢就會變得硬。また水に入れて柔らかくしようとすると、如果你想將佢柔軟呢，你就放入去水裏邊，今度は汚物を吐き出す。佢呢就會呢吐出啲好污糟嘅嘢。私は教會が成長しない、我哋嘅教會呢係唔成長もう嘅，問題だらけの狀態になって、發生好多嘅問題。自分にプレッシャーがかかると、我俾自己好大壓力，妻のせいにし、我亦都會怪罪我嘅妻子，同埋呢怪罪我嘅弟兄姊妹。自分で責任を取りませんでした。我呢冇自己孭起呢個責任。特に私は家庭の中で妻や子供たちの特別呢，我喺家庭裏面呢，對我妻子呢、孩子呢，気持ちを考えずに怒りやイライラとネガティブな思いをぶつけてしまいました。我冇考慮佢哋嘅感受，我只係將我嘅憤怒同埋呢我不滿呢去就咁抌晒俾佢哋。でも一方教會で、但係喺教會方面，自分は良い牧師、我呢就好似一個好牧師，良いリーダーとして振る舞ってました。一個呢好似一個好leader，私の歩みは統合されてなかったんです。我冇成為一個負責任嘅人。夫として妻を自分自身のように愛し守ってあげることができませんでした。我冇呢好似愛自己一樣呢愛妻子。また妻の話を聞き、妻の感情を受け止めてあげることができませんでした。我亦都冇接佢嘅情緒啦，冇聽佢嘅情緒嘅分享。妻とつながろうとしていなかったんです。我冇同我妻子呢連結。私が怒りとかイライラを持って我呢就好多嘅情緒啦，自分の好多不滿。感情を表現しないのを見て、我亦都唔能夠表達我嘅情緒。妻はいつも言いました。我嘅妻子呢成日都咁講。あなたの悲しみや弱さを表現してほしいと。你嘅軟弱嘅地方，你可唔可以俾我睇到啊？そうじゃないとあなたのことがわからないし、如果唔係呢，我幫唔到你啊，亦都唔あな明白你たのこと。を助けることができな我都いから。幫唔到你，亦都唔能夠明白你。でも私は妻に SOS を出すことができませんでした。但係呢，我唔能夠去將我嘅裏邊呢去分享俾我妻子。神はそんな堅くなな私を神呢就幫助我呢個咁剛硬嘅人，シーモのこのナマコの話のように就好似呢師母分享嗰個海參嘅故事一樣，圧力鍋に入れられたんです。就將我呢放入一個呢壓爐嘅煲裏邊。でもその圧力鍋の中に入ったのは我就喺呢個壓力煲裏邊，私だけではなかったんです。唔單止係我咯，妻も子供たちも一緒に入ってくれました。我嘅妻子、我嘅兒女其實呢都喺呢個壓力煲裏邊。妻と子供たちは我嘅妻子啦，我嘅孩子啦，この10年間喺呢10年裏邊，私と一緒に圧力鍋に入ってくれた。喺大家都喺呢個壓力煲裏邊。まるでサラのように黙ってついてきてくれました。佢哋呢就好似沙拉一樣呢，係靜靜地跟隨亞伯拉罕。私はここを通ることでしか砕かれなかった。我呢就冇辦法咁樣去行過嚟。自分の低さに気づくことができなかったんです。我冇留意到自己原來係咁低。そんな私に妻は静かに、雖然係咁樣，但係我嘅妻子都依然係靜靜時に地，は大きな聲で甚至呢有時呢大聲地，勇気を持って何度も何度も私にぶつかってくれました。佢攞起勇氣呢不斷嘅幾次呢都去撞擊我。私は自分の名前の通り硬いものでした。我呢係真係一個好硬嘅人，好似一個海參一樣。子供たちもそうです。孩子都係一樣。特に長女のマナは特別呢我個長女呢 Mana， 勇気を持って私に衝突してくれました。佢呢攞起勇氣呢同我去衝突。この長女の衝突は我長女嘅衝突呢，私の心を完全に砕きました。佢呢完全呢破碎咗我嘅心啊！それが私自身が変えられる決定だとなったんです。所以呢我就決定呢我真係要改變。私自身も神様がデザインされた本当の助け手になりませんでした。我自己呢亦都冇辦法成為呢神創造嘅妻子嘅呢個位份。611に来る前、私は家事と育児と夫の牧会を手伝うお手伝いさんのような助け手でいいなと思ってたんです。我喺嚟611之前呢，我就覺得呢自己呢喺家庭嘅家務方面啦，或者係湊孩子方面啦，甚至呢喺牧會方面呢，成為個丈夫嘅一個好似家傭咁嘅人呢，就已經 OK 啦。夫とぶつかっても夫から理性で説得されてしまってもう敗北感しかありませんでした。當我同丈夫衝撞嘅時候呢，佢成日用理性嚟到去撞擊我啦，去說服我啦，所以呢，我係覺得好失望嘅。それは苦い思いになって夫を敵対心を持って否定するようになってしまいました。所以呢，我裏邊呢有好多嘅苦毒啦，好多嘅負面嘅情緒啦，同佢敵對，開始同佢敵對。
パンデミックの中で牧会も夫婦関係も煮詰まっていたある時、私はもう我慢できなくなってルビー先生に電話をしました。係當我咧喺呢啲咁艱難嘅環境裏面咧，我已經冇辦法再忍受啦，我就咧同Ruby 牧師咧去求助。そして自分の內側の葛藤を話して、我就將我裏邊嘅困難、我嘅掙扎咧同佢分享。ルビー先生からうちの夫に言ってやってくださいと言ったんです。我就同 Ruby 牧師講啦，你同我嘅老公講啦。でもルビー先生のアドバイスは、とにかく諦めないでエイジと向き合いなさいだけでした。Ruby 牧師俾我嘅建議咧就係話你唔好放棄，你總之繼續撞佢啦，唔好放棄。私は頑固な夫とはもうこれ以上ぶつかりたくありませんでした。因為我對住呢個咁頑固嘅老公，我真係唔想再撞佢啦。でもさっき夫が言っていたように、私たちは圧力鍋のようなものに入っていて、もう逃げ道はありません。正如咧我先生剛才分享一樣咧，我哋喺個壓力煲裏邊，我哋咧冇辦法逃出嚟。そしてこの數年間、私は夫と衝突し続けました。所以呢咁多年咧，我同佢一直咧係不斷嘅衝撞。そうなるとき、この衝突の中で、私は心の中で立ち上がるものが湧いてきました。咁喺咁多年衝撞裏面，我內心咧越嚟越強壯，我咧就能夠站起嚟啦。そうだ、私は夫が聞かなくても、私の正直な気持ち、真実を絶対語り続けるんだと。就係啦，就係我咧，就算我丈夫唔聽我講得好咧，我都要講真實嘅說話，真實嘅去表達我要講嘅嘢。衝突の中で私はどんどん立ち上がってきました。喺衝突裏面咧，我越嚟越強壯，越嚟越能夠站起嚟。すると夫も自分の弱さを見せるようになりました。所以咧，我嘅丈夫咧都可以將佢嘅軟弱咧去俾我睇見。教會の中でも自分の弱さを見せて、佢喺教會裏面咧亦都可以將自己嘅軟弱咧去俾其他人去睇。兄弟姉妹にも私たちの夫婦関係の衝突をオープンにしていくようになりました。佢向弟兄姊妹咧都可以分享咧 open 咧我哋夫妻關係嘅困難。そして私の気持ちを受け取るようになっていき佢亦ました。都可以咧接受咧我嘅感受。私が立ち上がった、そして夫が変わった、それで私の導くセルも牧会も引き上がっていきました。我被興起嚟啦，我丈夫又改變咗啦，所以我哋嘅牧會咧，我哋嘅帶領弟兄姊妹咧，亦都改變啦。教會の姉妹たちも立ち上がりました。弟兄姊妹咧亦都開始咧被興起啦。今私は喜びのシーモになっています。而家咧我係一個快樂嘅師母。私たちの夫婦キャンプは、今回の夫婦キャンプは私たちの夫婦の変化を象徴するようなものでした。今次呢個夫妻營咧就好似我哋嘅夫妻關係恢復一個象徵嚟嘅。グループセッションで主人は世界の牧師先生の前で自分の弱さをありのままに分かち合いました。咁喺夫妻營裏面咧，我丈夫咧係將自己就咁原原本本佢嘅軟弱咧，同各國嘅嗰個牧師師母咧去分享。そして主人の分かち合いを聞いた参加者の皆さんも励まされている姿を見て、私は本当に感動しました。咁聽佢分享嘅各國嘅牧師師母咧，聽到佢嘅分享咧，都感覺好鼓勵，我亦都好被鼓勵。助けである私が立ち上がると、夫も引き上がってきました。原來咧，我起嚟嘅時候咧，我嘅丈夫咧亦都被高舉、被 promote。私は今回の夫婦キャンプを通して、今次通過呢個夫妻營，自分がなぜこのような困難を通ってきたのか、點解咧自己會變成咁樣樣咧？我去諗，また自分がどんなに低いものであったかに気づかされました。我咧開始意識到咧，原來我係咁低嘅。神はそんな私を諦めずに用いてくださってます。但係神咧都冇放棄，繼續咧使用我呢啲咁軟弱嘅人，非常之感恩。10年間私たちの夫婦や子供たち、10年以嚟我嘅妻子啦，我嘅孩子們，そして教會を諦めずに愛と信頼を持って支えてくださった神咧係一直用愛同埋信任咧係繼續咧去支持我哋。ジョシュア牧師とデルフィン師母に本当に感謝します。係都多謝張牧師啦同埋師母咧，非常感恩你哋。またルビー牧師、611の家族である皆さんに心から感謝いたします。亦都好感謝Ruby 牧師啦，同埋咧611嘅弟兄姊妹各位家人。そして何よりもここまで諦めずにずっとついてきてくれた妻と子供たちに本当に感謝です。我都好感謝咧，一直咧係跟隨住我嘅太太咧同埋孩子們，非常之感恩。すべての栄光を神様にお返しいたします。願一切嘅榮耀頌讚都歸於神。